沖縄本島にかなり接近し、あさって13日には九州の南西海上に進む見込みで、その後西日本や東日本に近づく恐れがあります。沖縄と奄美では暴風や高波、大雨による土砂災害、低い土地の状態です。ですので雨風の影響する範囲が広くなりそうです。雲の様子を見てみますと、台風の中心、この辺りなんですが、その北側に大きく雲が広がっていることが分かります。台風中心に関わらず雨が降り出す恐れがあります。そして雨と風の予想を見ていきましょう。
信じるイスラム体制の維持、